皆さんこんにちは。협지력役モンスで、はい、今回は前回の続きを勉強していきましょう。前回はウイグル語の32字母の単独型の読み方や書き方を勉強しました。1回目の練習の時にウイグル語の32字母が単語になった時に頭に来た時に、真ん中に来た時に、後に来た時にで形が変わります。こういう風に変化していきます。でも形が変わったところで読み方は変わりません。例えば今書いてあるのは形が全部違いますよね。だけど全部べという読み方です。でも勉強するときに分かりやすくするためにこの単独型のべをヤルグズべと言います。頭型のべはバシべと言います。で、この習慣型のべはオトラべと言います。末尾型をあやくべと言います。こう見るとちょっと難しいかもしれないけど、今回の目的は文字の書き方を覚えることです。はい、じゃあ早速始めましょう。もう4種類のあがあります。はい、書いていきます。はい、これはバシュアです。ヤルゴズアです。これがアヤクアです。はい、書き方見せますね。で、書きます。こうやって単独型、頭型、中間型、末尾型で考えるとちょっと難しいかもしれないけど、そこはあんまり気にしないで、まずこんな4パターンがあるんだと書き方を覚えましょう。こういうなぞる練習用紙を Twitter、Facebook、Instagram にアップしとくので、必要な方はチャンネル概要欄にリンクがありますので、そこでプリントして使ってください。まず単独型、頭型、中間型、末尾型を難しく考えるんじゃなくて、こういう読み方書き方があるんだなと覚えれば、次から字母と字母をくっつけて単語にしたり、文章を勉強してるときに自然にこういうのはできるようになります。はい、次行きましょう。これはです。はい。はい。はい、次やりましょう。これはべです。はい、次行きましょう。これはペです。はい、前のとちょっと似てる書き方ですね。次行きます。これはてです。前のとちょっと似てますね。これはジェです。まずここから行ってこうやってこうです。でこれはここ最初に行って止まって、さっきと同じこうやって書いて終わりです。でこれもこうでこうでこうです。でこれ一気に言っても大丈夫です。はい、次行きましょう。これはけです。これはただ点が数が違うだけで、さっきと書き方は同じです。はい、止めて
はい、次行きましょう。これはへです。これはただ点が上にあるだけで、書き方は全く一緒です。はい、次行きましょう。これはでです。はい。次、これはれです。はい、これはぜです。はい、これの上に点を置いただけです。これはじえです。はい、次行きましょう。これはせです。はい、次行きましょう。これはシェです。これはさっきのに点をつけただけです。はい、次行きましょう。これはぐです。はい、次行きましょう。これはフェです。はい、こうやって最後ちょっとここが伸びたバージョンか。はい、次行きましょう。これがけです。さっきのに点々をつけただけですね。はい、次行きましょう。これはけです。まずここで一回止まってこうです。まずここで行ってこうです。はい、こうやってはい、次行きましょう。これはげです。こういってこうです。こうやってこうやってこうでこうやってこうやってこれもう一回書きます。はい、次これはねです。はい、早速書いていきましょう。点々が増えただけですね。はい、次こう止めてはい、次行きましょう。これはレ。書き方は簡単です。これ一気に書けるね、こっちも。はい、次行きましょう。これはめです。はい、こうです。で、ここで止めて、こうです。で、これは
ここで止めて、こうです。こうです。はい、次行きましょう。これはねです。これも簡単。はい、次行きましょう。これはです。こういって、こうです。で、これは簡単ですね。ここ出てます。これは上です。これはおです。まずこういって、こうです。これ出てます。これつながってます。はい、次行きましょう。これはうです。はい、書いていきましょう。これがついただけですね。ここでつながります。これつながってるやつですね。はい、次行きましょう。これはうです。はい。で、ここ行って、こっちからこうです。こう行って、こうです。こう行って、こう。これつながってる。はい、次行きましょう。これはうです。これもさっきとほとんど似てます。はい、こうです。こうです。ここ、少し出てます。はい、次行きましょう。これはです。この字母はよく使われるので、実は8パターンあります。これ書いていきます。点最後です。はい。はい。これはいです。これもさっきと同じよく使われる字母なので8種類あります。はい、書いていきましょう。この字はさっきと似ていて、ここに点々がないだけです。こっちはないでしょ。これは自分で書いてた。はい、こうやって、今度はこっちこうやって、やっぱりこれが最後になりますね。はい、次行きましょう。はい、これはラストの字母です。これは家です。はい、こうやって、点々。はい、終わりました。はい、これでウイグル語の32字母の4パターンの書き方を勉強しました。8パターンもあったけど。次からは字母と字母をくっつけて単語にして単語を勉強していきたいと思います。こう見るとそんな難しくないですよね。書き方の練習はやっぱりたくさん書いて暗記して練習するしかないです。なので頑張りましょう。次の動画でお会いしましょう。